スモールさんインターネットラジオ。こちらは中小企業サポートネットワークスモールさんがお届けするインターネットラジオです。スモールさんでは現在1600名に上る中小企業経営者が専門家と共に学び成長しています。お聞きの皆様もまだの方はぜひお仲間になってください。さて本日の放送は、トモとリエコのものづくりサポーターズ。はい、今回82回目ですけれども、はい、まあ、あのゲストの、ね、スピーカーの方は前回と同じということで引き続きいろんなお話を聞いていきたいというふうに思いますけれども、はい、まあ、6月ということでね、まあ、折り返し、はい、早いもので折り返しですけれども、まあ、いろんなことがある中後半も頑張っていきたいと思いますので、お付き合いいただければと思います。お願いいたします。はい、オープニングを行きます。はい、トモとリエコのものづくりサポーターズ。はい、それでは今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。トモとリエコのものづくりサポーターズ。きれい、気持ちいい、心地いい住まいから笑顔を作り出す。タカラコーキはそんな住まいづくりのお手伝いをしています。25年間積み上げた技術力とサービスで、ハウスクリーニング、定期清掃、植木のお手入れからリフォーム、水のトラブル、ゴミの撤去、蜂の駆除まで、お住まいのお悩みなら何でもご相談ください。高い品質、良いサービス、タカラコーキ。トモとリエコのものづくりサポーターズ。はい、じゃあ早速本編に入りたいと思いますけれども、はい、改めまして、ゲストのご紹介の方をお願いいたします。はい、株式会社山陽機械製作所黒坂幸太郎さんにお越しいただいております。よろしくお願いします。今日もよろしくお願いします。はい、ちょっとね、まあ、まずは前回のおさらいからさらっとなんですけども、まあね、はい、おじい様が長崎からね、東京の方に出てこられたっていうのがスタートだということで、はいはい、まあ、幼少って幼少でいいのか、6歳ぐらいの時から工場でアルバイトしながら、はい、まあ、入社の前までは全くものづくりやってなかったという中で、もう要は実践の中で、まあ、はい、ベテランの社員さんたちとバチバチやりながら、はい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 、まあね、こう製造っていうことを勉強されて、はい、っていうようなところまでのねお話だったかなというふうに思うんですけども、はい、まあ、そこがあれですよね、入られて12年、はい、でその後っていうのから、まあ、今の間の話っていうのがどういうふうな意味なのかなっていうことを、まあ、興味持って聞いてたんですけども、はい、何かあれですか、製造12年の後っていうのは次はどのエリアの行かれたんですか？まあ、リーマンショックも あったせいで、まあ、さまざまな業種の窓を叩いて、いろんな今の技術を生かして仕事をこう取っていかなきゃいけないなっていうところで、まあ、いろんな会社さんにアプローチしながら、時には遠方のお客さんを捕まえて、まあ、出張しなくてもいいようなところでも出張しながら仕事を楽しむっていうところで、まあ、お客さんをこう獲得していくようにしていきましたね。あとはその日立さんっていろいろな全国に工場がありますので、ちょっと偉い部長さんを捕まえたら、あそこの工場にお知り合いいませんかねっていう形で、あ、いるよ、あ、言ってるのかっていう感じで営業を、まあ、顔つなぎというか、まあ、つないでいただいて、まあ、それがタイミングよく、まあ、いろいろこなしていくと、お、なんか面白いやつだな、面白い会社だなっていうことで、
まあ、取引がどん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 こう拡大していくというか、当初私が入った時には日立の工場2工場しか取引はしてなかったんですけど、今は8工場ぐらい、8工場ですかね、やってますんで、6工場は直接、講座を解説 していただきます。それは素晴らしいですよね、うん、直接講座解説っていうのはやっぱりすごくハードル高いですよね。なんかやっぱり粋な部長さんとかが昔はいまして、お前ゴルフやんのかよって言うと、あ、やります。そうすると担当に聞こえるように、おいって言って、あの工場広い、なんですか、事務所のところで、おい、おい、いくらになったらこれゴルフ誘えんだっつって、あの、ゴルフコンペっていうのがあるんですよ、その工場ごとに。だけどそのラインっていうのが多分、あの、一般には公開されてないですけれども、例えば取引金額が月に600万とか1000万とかってなると、取引先コンペっていうのを呼んでいただける。いや、なるほど、参加資格が出るわ。参加資格が取引だからね。開示はされてませんけど、なんか線がある。それを分かったのがその部長さんが、あー、いくらだったらこれ僕ゴルフ誘って誘えんだよっつって担当に言って、担当が300万ですとか600万ですとかって何か言ってるような気がするんですよ。なんか競りの市場みたいな。そうだったらまあ早く上げてねーとか言ってくれて。でもそんなその話っていうのはリーマンショックのあたりの話なんですか？2008年とか。それリーマンショック後ですね。あ、後ですか。なかなかでももうギリギリのとこじゃないですか、そういうこう、なんだろう、体質みたいな、そういう環境が残って。その部長さん、翌年いなくなりました。そんな、その人もめちゃくちゃですから。ええ、もうめちゃくちゃです。いなくなった後にその人の悪口がいっぱい。いい方なんですけど、まだあるところにいらっしゃいますんで。はい、でもその営業っていうのは、あの、御社の場合営業部っていうのはあったんですか？ないんです。あ、やっぱりなかったんです。僕の父と私2人でやってましたんで、うん、まあ、僕1人ですよね、ほとんど。まあそういうことですね。はい、そうすると営業スタイルとかっていうのもないし。ないです。もうそういう意味で自分で思った通りに、まあ、とりあえずやってみたみたいな状況なんですね。はい、うん、そういう部長さんに会えるっていうのもすごいですよね。引きがありますよね。そうですね、うん、なんかこううまくいくというか、なんなんだろうな、なんなんですかね。いや、やっぱでもね、ずっと話聞いてて思うのは、うん、根底にあるキーはやっぱりなんとなく人間だと思うんですよ、黒坂社長って。うん、こう会社がの歩みも人間だし、まあ、自分のこう成長という言い方したらちょっと言葉語弊ありますけど、自分のこう歩みの中にも必ずキーポイントに人がいるんじゃないかなって、はい、その人っていうのは出会いだから、何かこう脈絡とかが特にあるわけでもなくて、やっぱり目の前にあった人に対してやってたことがこういろんなことにこうつながっていくっていうようなイメージをこう聞いてて思ったんですよね。だからそこに戦略があるのって言われれば、別に戦略なんかないし、こう下心みたいなのもないしっていう。そこがそういいのかもしれないですね。ノープランなんですよ。だから逆に時々、お前何にも考えてねえだろって言われる時があります。まあ、何も考えないとここ来てんだろうっつって。ちょっとあんま調べてこいよっていう時もあります。で、あんまり調べすぎても何も聞かれない時もあるし、います。うん。だから今のこのコロナ禍が一番僕の中では苦しい。営業スタイルが対面方式でやってたスタイルの人間だと、うんうん、なかなかこうどうしたらいいのかって、緊急事態宣言エリア
の中で本社を抱えてると、うん、まあ大きな名だたる会社ですと、まあ、ルールがルールなんで来ないでくれとか、うん、やっぱりそうなると日立さんなんかもそうなっちゃいます？今現状でなっちゃいますけど、孝太郎さんだったらいいよって言ってくれます。ああやっぱりね、そこがやっぱり違うとこですよね。はい、うん、それですげえ言われますけどね、嫌味を。あれ緊急事態宣言のエリアの会社じゃなかったっけとかあれいいのここ来てって言われます。うん、はい、と現状も営業部隊っていうのはないんですか？あります。今はそれはやっぱりあるんですね。はい、今は僕の弟専務を中心に3人の営業でやってます。あ、弟さんが入られてるんですか？はい、弟さんはこうタイミングとして どれぐらいもう入られてどれぐらいになるんですか？どうかな、僕が入った6、7年後ぐらいだと思いますね。じゃあそこそこもう長いんですね、お二人で仕事されてる。そうです、はい。弟さんもやっぱ現場のことは一応勉強されて営業されてるっていうか。そうですね、うちの弟の方がどちらかというとコツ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 時間をかけてやるタイプなんで、現場の話で言うと、まあ、僕よりも上かもしれないですね。そうなんですか、でも今は営業されてるってことですよね。はい、はい、そう、現場はそういう意味言うと黒坂社長のイズムみたいなものはもう割と実現できている状態。現場ですか？そう、現場。現場は、うん、なんとも言えないな。まだまだ、まだまだ、うん、なかなかやっぱり難しいですよね。うん、どんなところが難しいですか？現場って。やっぱり一度やってうまくいったらスタイルが変わらない。うん。せっかく新しい機械を入れたのに活用できてない。今までの材料取りから何からのスタイルで、やってる。ただ今回機械を入れたのは、例えば鉄の材料ですと丸の長い材料からなんつうか切削しながら切り落としてできるものなのにそれを活用しない、材料さんに切ってもらって加工一個ずつ加工してるとか、例えばですけどね、うん、それを言われないと気づかないし言わないとやらない、うん、そう。だから今までのやり方、いくら機械をやってこう良くしよう早くしようと言っても、もう 100% こう生きられてないっていうんですかね、うん、ただそうなると昔の現場にいらっしゃったところはもう自分でやってみるっていう話されてたじゃないですか。はい、でも多分今の現状っていうのはなかなか自分でやってみるっていうことができにくい、できない状況ですよね。そうするとその中でそれをやっぱりやってもらう、気づいてもらうっていうものにはどんな苦労みたいのがあるあります？そこが今一番まあ、悩みというかあれですかね。だからこう今やってるのはこう会話を重ねて、こうしたらどうだろう、こうしたら早くなるんじゃないか、まあ、会話を重ねて、まあ、教えていくしかないと思うんですよね。うん、まあ短期だっておっしゃってましたけど、怒らないんですか？いやいや、もう今はもうそういう時代でもないんで、うん、もう入ったとちょっと、なんだろう、いつだろう、昔引っ張られてましたからね。でも今現場もかなり若い人も
年齢的に言うとやっぱりそこら辺は下がってきてるんですか？年齢は下がってきてます。で特にあの2018年に、米沢の方に工場を作ったんですけども、そこの社員はまあさらに若いですね。というのもあの工業高校ときちっとあのなんていうんですか、信頼関係ができまして、あの少ない人口の卒業生をまあ1人2人毎年獲得できるようになりましたので、まあ今後ちょっと長い目で見てだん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 力が ついてきてくれれば、いい工場になるとは思います。またいい工場にしていかなきゃいけないと思ってます。なるほどね。今、ね、新しいキーワードで米沢工場って出てくる。そうそうそう、しかも2018年でしょ、うん、だから私的に言うともう割とまだピッカピカの工場じゃないですか。はい、1年2年はちょっとこういろんなことでやりにくい中で、まあ、2018年に、まあ、2018年の時はまさかこうなってるとはちょっと予測してなかった、できなかった時だと思うんですけど、あえてその時にやっぱし米沢っていう立地にね、工場を持とうと思ったきっかけっていうのは何かあるんですか？ね、気がついたら前半が終わってしまいそうあ、でもちょっとそこだけ話聞く？あ、はい、すいません。あの大田区で人を集めようと思った時になかなか集まらなかったのが2015年16年あたりなんですよ。あ、でそうした時になかなか、まあ、人が集まらない、じゃあこれではあの立ち行かないくなってくる、うん、そうするともう人に頼らず機械に頼って生産をやっていかなきゃいけない、省力化、まあ、24時間化で、今うちにある当時ある機械ですと2パレットチェンジャーっていうのが、まあ、マシニングセンターでいうと最大 の、まあ、パレット枚数だったんで、これをもっともっと数を増やすにはどうしたらいいか、土地がなきゃできない、大田区には買うわけにはいかない、そうした時に、まあ、地方にも出ていくしかないねっていう、まあ、単純な考えです。なるほどね。当時はあの海外に工場出そうって言って海外視察、タイを中心に中国いろいろ言ってたんですけど、まあ、今となっては国内でよかったなと、国内ですらこんなに苦労するのに、海外あの時に行ってたらもう大変なことになってる。なるほどね。はい、ちょっとじゃあ、まあ、前半時間もなくなってしまったということで、まあ、後半に言い続けたいというふうに思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。トモとリエコのものづくりサポーターズ。日本一おいしいどら焼きをはじめ、中尾清月堂には春夏秋冬季節をお届けできる一品がいつもあります。味わい、彩り、時を受け継ぐ技、心をつなぐひとときのために伝え愛された菓子心、富山県高岡市の伝統の和菓子屋中尾清月堂に来られんか。トモとリエコのものづくりサポーターズ。はい、じゃあ後半になりますけども、ちょっとね、やっぱり米沢工場のあり方っていうのはこれからの、あの会社にとっても結構重要なポジションになっていくのかなっていうふうに思ったんですけど、例えば規模的に言うと社員数どれぐらいのスタートなんですか？現状で言うと今米沢工場って規模感でいうとどんな感じになってますか？今現在社員は米沢工場14人います。でスタートはまあ10名から12名ぐらいで、でももう結構です、スタートすればいいかなというふうに思ってました。というのも立地で米沢を選んだんですけれども、まあ、立地の条件としては米沢市の出身者を最低10名雇用するっていうことがあの条件だったので、そういう条件もあったんですね。はい、まあ10人は集まるだろうと思ってたんですが、やはり
東京で起きていることは地方でも起こっていて、うん、人を集めるのが大変苦労しました、うん、でその時にその情報はキャッチアップできてたので、うん、県の職員の方にも人の集めるのはちゃんと手伝ってよねって言ったら、うん、全部の、まあ全部っていうか主要の中、高校を、まあアポ取って案内していただいて、それで、あとハローワークにも顔つなぎしていただいて、あと、高専ですか？あと短期大学みたいなところも顔つないでいただいて、だ全部あそこの米沢のうちの工場の近隣の、学校にはご挨拶させていただいて、でその時にこれまあ見てるかどうかはちょっと定かではないんですけど、あのプロモーションビデオを作ったんですよ、うちの会社の。でそれをまあわ配って、まあ、会社案内と一緒に置いてきたっていうところなんですけども、ハローワークの偉い人が言ってたのは、まあ企業立地で皆さん来ると、だけど社長自ら来る人はあなたが初めてだと。大体米沢工場長になるだろう人とか専務とか、まあ、人事担当が来るのが普通なんだけど、社長が来た、これは本気だなっていうのが見えて取れたんで、俺たちも本気になりますよって言ってくれたんですよ。そしたらあのハローワークの人が、まあ、何やってくれたかというと、産業機械だけの就職説明会やってやると、って言ってくれたんですけど、実はハードルが結構高くて、うん、一企業にそんなことはできないっていうことになって利益が通らないみたいな、まあ、それそうなんですよ。でそれはその人は分かってたんですけど、まあ、分かってたみたいで、で市の公園っていう形を作ってもらって、うん、ちっちゃく米沢市ものづくり振興なんとかっていうのが公園でついて、でや、まあ、開催してくれました。そしたら30人ぐらい面接来てくれて、でそこで10人ぐらい採用できたのかな。ほらね、やっぱり人でしょ、うん、そうなんですよ。キーポイントはやっぱり人なんだよなって思うんですよね。だからやっぱり黒沢社長ってそういう部分では人を引きつけるし魅力があるんだだなって思うんですよね、うんうん、でご自分でどこでも行ってしまうし、そのまま思ったことを言ったり、こう行動力はすごいですよね、うん、そこがやっぱり皆さんを引きつけるでしょうね。直接自分とこう会話してくれるっていうところが嬉しくて、うん、で多分なんか 裏表がないっていうか、出た言葉がそのままみたいなところもお付き合いしてると多分分かってくるんでしょうね、皆さん。そうですね。裏表がないところが問題なんですよ。隠せないっていうのが問題なんですよ、これ。何でも言っちゃう。聞いたら、それがやっぱり多大なる迷惑を被る時があったりとか、もう少しやんわり言えないのとか。だけどそのさっきその米沢を選んだのも、なんか社員の方が山形出身の方がいた。山形の天童に、あ天童、うん、はいはい、からうちの大田区に働いてるのがいて、うん、まあ最悪、まあ、いろんなことがあるだろうけど、まあ、彼に見せさせてもいいなと思いまして、でなんかまあそうですね、米沢に出た理由っていうのは、県職員の方がものすごい熱心で、うん、で信頼関係が一瞬のうちにでき、うん、で山形県に行こうかと思って決めて、まだその時は米沢には決めてなかったんですけど、酒田から全部工業団地を2日間かけて案内してくれたんですよ。うん、全部 100% じゃないですけど、まあ、こういう主要なところで最後にたどり着いたのが米沢で、そこから米沢で新幹線に乗って帰るっていうパターンだったんですけど、まあ、当時そこには高速道路が通る予定になってまして、平成30年開通、福島米沢間が、で物流面でも問題ないですし、雪の問題もやっぱり
そこが問題になってる立地の妨げだっていうのは山形県の方々はよく承知してて、ですからある程度の雪が降ったらものすごい剣幕で除雪するんですよ。なので、あの本当に県道にカメラが設置されてて、そしたらもう一気に除雪隊が除雪して、これで物流面で文句は言わせないっていうところが、あの感じ取れました。だからこれは安心だなっていうのは物流面であって、で米沢にはの駅から徒歩15分ぐらいなんですよ、その工業団地といって。あ、それはちょっと得意ですね、地方の工業団地で駅から徒歩15分って、はい、なのでこれはいいなっていうところで、はい。そうするとやっぱり前ありっていうのは工業地帯ではないんです。でも工業団地がいっぱいあるってことはそれなりに工業はあるんですよね。工業は昔あの米沢、米織って言って織物の文化があって、で織物を作ってたんで、その修理ですとかそういうので機械加工とか機械の部品とかいう精密機械の会社が結構転々としてたようです。あとはあの NEC さんとかがあの入ったんで、電子部品関係が半導体関係ですかね、そういう取引先がかなり米沢あの中心となってあの活動されてますね。樹脂屋さんですとか、あのハーネスとかコネクターとか電子部品ですね、多いですね。でも別にあの山形で出てったから山形の周りのお客さんを増やしてるとかそういうことにつながってるんですか、それともこう…つながってないですね。つながってない。やっぱりこう、今とやられてる仕事を米沢の工場で作ってもらってるって。そうです。そんなイメージ。でこれからあのいろいろとやっていこうとしてた最中に、まあ、いろいろな展示会があのなくなったりしてるんですけど、東北地区の展示会にはまあ積極的に出ていこうと思ってまして、でそこであの、まあ、東北は自動車関係とか結構あるんですけど、あの東北に鋳物屋さんって結構あるんですよ。で鋳物屋さんも鋳物屋さんで、あのいろいろお客さんから鋳物ばっかりじゃなくて加工付きで入れろよっていう言われた時に、鋳物屋さんとこうタッグを組んで、品物を納めるっていうような形も一つ鋳物屋さんが抱えている問題にうちが噛み合いまして、でそこでは東北地区ではその取引が広がってるっていうのはありますけ ど、 なるほど。まあ本当に 2,3 社は確実に出てってからあの東北のお客さん増えてますね。ですからゼロではないです、まあ、金額は金額であのいいか悪いかはまあ別にしても、着実に増えてます。なんかそこら辺のタッグを組む精神って大田区の精神なのかなっていう感じもしたんですね。そうなんですよ、ね、そうなんです。で逆にやっぱり出てった以上は米沢の、工場の連携も取って、大田区の魅力ってこういう魅力、やっぱり横とのつながり大事にしていかなきゃいけない、僕はそういう感じであのもらったりもらあのあの何ていうんですか、仕事をこうな、まあ、言い方そこ気をつけなきゃいけないんですけど、まあ、落としていければいいなとは思ってるんですよね。まあよくね、醤油の貸し借りみたいな表現するときあるじゃないですか、大田区って。はいはい。ちょっと醤油がないとき隣って醤油借りてくるみたいな、はい、そんなこう協業の。好きな方いらっしゃいますね、そういう醤油の貸し借りっていう言葉を使う方が。僕の大先輩ですけど尊敬する先輩ですけどはいはい。なんとか街っていう人ですかそれ。はい英語ちゃんもよく知ってる人だよね。あ太くがなくて、はい、はい、そうなんね。まあだけどやっぱりそういうのってまあもちろんその考え方ってすごく厳しいとは思うんですよね。あの聞こえはすごくいいし、そうだったらいいなっていう反面、やっぱりそういうものを本当にこうやって続けていくのっていうのは、まあ、やってる人たちがそれを信じられなかったら、まあもう続かないだろうなっていうのも思うし、まあ、そこら辺は
なんだろうな、黒田社長はそういうことを実は山形で実践してできそうだぞっていうふうなことも感じてるのかなって。あの何人かの社長さんたちが賛同していただいて、それは大田区の、まあ、取り組みというかそういうのに ものすごい興味を持ってくれてるんですよ。で今回もまあコロナがなかったら大田区の企業を企業訪問させていただいて、大田区のこのネットワークでなんでこんなにうまくいってるんだろうかとか、まあ今言ってるのは米沢のグループと大田区がこうと合体していろいろ学び合っていろんなところから仕事を取りに行きたいねっていう話で、僕はそこで言ってるのはまあ、敵は国内にあらず海外だって言ってまして、海外にやっぱりオールジャパンで攻め込むっていうのは一つのこれからのテーマなんじゃないかなっていうふうに思ってますね。でもそうするとね、やっぱり社長が大田区に拠点を持ってるっていうのはその山形のネットワークにとってはいいかもしれないですよね。東京の、はい、なんていうの拠点っていうふうに、逆に言うと そういうか連携みたいなものできるじゃないですか、うん、はいはい、まあ、でなんだろうな、出張所じゃないけどそういう山形の会社の実は東京事務所みたいな位置づけで、ね、御社の東京が使えればまたそれはそれで価値が出るのかなって思ったり、うんうん、なんかまだこうそういう枠組みで考えると発展性がいろいろまだあるなって、いろんなところにこう伸びていく可能性があるなっていうふうなことは、はいはい、ただやっぱりその山形でそういうふうにこう社長さんたちと話す環境を作るって簡単なことじゃないと思うんですよね。まあ少なからずその東京もんっていうのもあるだろうし、いきなりこうシェイクハンドしてくる人ばっかりじゃないと思うから、うん、いやものすごいやっぱりね、売った時噂は聞いてるわとか話は聞いてるよとかそういう上からの感じの大先輩がまあ何人かいらっしゃいまして、うん、でも東京まで出てきたら最低賃金引き上げるのとやんじゃねえよとか言ったんですよ、うん、だけどですね、大田区にいるとそんな親父連中もっといっぱいいるんですよだから全然大したことないんですよ。あ、この人抑え込めば大丈夫だなと思って徹底的に飲みに行かせてもらってお酒強いんですか黒田社長。強くはないと思いますけど好きです。あと伸ばせ上手なのかもしれないですね。いやだって東北の人のお酒の強さって半端じゃないじゃないですか。半端じゃないです ね。しかも飲むのは日本酒が多かったりするから、日本酒で徹底攻撃されますからね。なんとなくやっぱりね、大田区でこう培ったお醤油の貸し借りって話ありましたけど、そういうその連携で、あ、この人はどういうタイプでどう付き合えばいいかっていうのも瞬時にこうなんていうんですか、野生の勘みたいにパパッと野生の勘って、はい、いや本当に大田区の社長さんに鍛えられましたよ。付き合い方とかそういうのはやっぱり大田区の会でこう学びましたよね。それが多分ねお客さんにも生かされてるんだと思うんですよ。ゴルフ一つ取ってもその大田区のその会のおかげで、バナーですとかそういうのも学ばせてもらったんで、日立さんとゴルフ行っても何も文句言わない。お前と行くゴルフは楽しいって言ってくれてて、ね、そうなんでしょうね。だから次も誘ってくれるし、また行こうよって言ってくれるんですよね。多分あいつは大丈夫だよ、そんな特別うまいわけじゃないけど、まだできてるからっていうことでいろんなところにも声もかかりますんで、まあ、上手くないのはちょうどいいんですよ。ゴルフだけじゃなくて飲みもそうだし、いろんなところでちょっと誘うよっていう、部分っていうのがあるんでしょうね。やっぱりこう東北ってなんとなくこう閉鎖的っていうんじゃないけども、なんかこう真面目でこう手堅い印象があるじゃないですか。
やっぱりこう連携とかコンソーシアムやろうとするとなんとなくこう排除ではないけど抵抗されるようなこうね、なんていうかこう距離感が違うなっていう、それはなんか文化なのかもしれないけど、文化ですね、はい、思う時があって、あんなちっちゃい県で4つのエリアがあるとかまた面白いこと言ってますんで、あ、そうなんですね、そんなこと言ってたら成長しないって言って、そういう言うとそんなことまた言うな、お前歴史も知らないくせにって怒られちゃうんですけどそうなんです。まあ、だけどそこら辺もね、うん、本当に喧嘩になっちゃう場合もあるだろうけど、黒坂社長はね、なんとなくそこもこうなんだろうな、コミュニケーションっていうか、うん、こういうとこに全部つながってくるのかな。やばいと思ったら謝りますそういうとこもやばいと思ったら謝るあ、これは真剣に怒ってると思ったら、いやもう謝るしかないです。あ、なるほど。だけどね、まあこう前回と今回ずっとお話聞かせていただいてて思ったのは、やっぱり黒坂社長の人間力みたいなところでこう会社が作られてきてる部分っていうのがどうしてもあるんじゃないかなって思ったのと、これから先っていう部分考えた時に、まあ、まだそんなに先のことを考える年齢じゃないとは思うんですけど、そこら辺のビジョン、これからそういう自分がこう一個一個作ってきたものっていうのをどういうふうな形に展開しようと思ってるのかなっていうふうなことをもし聞かせていただければと思ったんです。やっぱりこれからのものづくりっていうのは、我々どうしても伝統工芸品作ってるわけじゃないじゃないですか。ですからどんなやり方をプロセスを踏んでも最終的な品質保証がついてれば僕はいいと思うんですね。で、伝統工芸品っていうのはある特定のエリアからの木材を利用して、うん、で斉藤さんが作って作んなきゃダメなんですよ。あのライセンスを持った斉藤さんがこうやらなきゃダメじゃないですか。でしかも、もう何十時間もかけて、やり方は一つのやり方で、我々の製造業、我々がやってる製造業っていうのはそうじゃない。いかに早く安い材料を仕入れて、企画に通った材料を仕入れて安くやる、お客さんに提供するってことだとに尽きると思うんですよ。そこに重点を、まあ、置かなきゃいけないんですけども、今度そうすると人間 100% の今までのことじゃなくて、やっぱり機械ロボットに頼って人間は楽しようよ、そしてまた別なことをやろうよっていうのが、これからのものづくり製造業のまあスタイルかなとは僕は思ってて、であんなものづくり金属ばっかり削ってたって飽きるじゃないですか、やっぱり。よくみんな飽きずにやってんなと思うんですよ。そしたらやっぱりこれからは米沢に出てった以上、牛を飼ったりとかさくらんぼを植えたりとかして、今日機械動いてるからお前さくらんぼ飼ってこいよとか、牛に餌やってこいよとか、そういったなんかさまざまなこう業種に高価ですよね。そう言ったらみんなのなんか迷惑なのか、そこら辺ちょっと分かんないですけど、面白い会社だなと思って人が集まってくるんじゃないかと思ってます。うん、まあそういう意味で言うと、何かやってもそのインパクト大きいですよね、地方って。うん、ただ僕みたいな考え方を持ってる人が全員じゃないんで、そこは、いや僕はもうこれだけでいいんですっていう人が意外に多いんだなと思って。まあそう、それもわかりますね。なんでそんな、そこはちょっと僕は理解できないっていうか。だからそこはね、さっき須藤さんが言ってた、やっぱ閉鎖的というか、こう外へのアクセスのなんて頻度とか量とか質っていうのがどうしてもこう普段の生活の中でね、東京ってなんかそれにさらされてるじゃないですか。関東のエリアっていいも悪いも好きも嫌いもいろんなものにこう接するんだけど、やっぱうちも宮城に工場あると、やっぱ宮城の工場の社員の一日って考えた時に、朝起きて車で会社に来てタイムカードをして
会社の中で仕事をしてマッドタイムカードをして家に帰ってしまうっていうのが、例えば365日の3分の2がそうだったとすると、まあ、そこで受けるこう刺激っていうんですかね、インプットっていうのはおのずとやっぱり絶対的に量が違うよなっていうのは思うんですよ。だから僕もそういうところに例えば生まれて育っちゃったら、もしかしたらそういうふうな考え方になってるのかなとか、多分黒坂社長はアメリカにも7年8年いらっしゃったっていうのも、例えば日本の枠だけじゃなくてアメリカっていうのも多分インプットの中には入ってると思うから、やっぱりすごく違うんだと思うんですよね、ものの考え方。だって僕なんか思うのは、例えば中国がこれだけものづくり製造業を注目してる中で、中国の工場って見に行きたくないのとか思いますよ、だけど社長、中国の工場見に行かせてください、見せてくださいっていう人っていないんですよね、例えばそれは自分からは言いにくい、だから飲みに行った時にお前は今度行かねえかって言っても行く行くっていう人いない、そこはやっぱ一緒かな、宮城の方も、ただね、やっぱだからっていうんじゃなくて、そういう人を出すと実はすげえインパクトを得て帰ってきたりもするっていうのもあると思うんですよね。やっぱ知らないから億劫になるし、出るの怖いっていうだけで出ないんだけど、やっぱり引きずり出してあって見せると、あれって思うことは逆に知ってる人よりも感動はでっかいかもしれないとか、だから強制的に行くんじゃなくて、こうナチュラルな感じで表に引き出してあげて見せてあげるのが、なんかその田舎の人たちにとって一番かっこいいやり方なのかなと思いますね。なんか行くぞとかガーとかって温度取ってやるんじゃなくて、なんとなくこう誘い出して、なんとなく行った工場があれでっていうのが、彼たちにとってはなんか一番いい方法なのかなと思いましたね。やらなきゃいけないっていうプレッシャーじゃなくて、なんとなくこう行かしてもらったのがなんとなくすごいところで、北風と太陽のちょっと太陽系の感じですよね。ですね、まずはこの東京の大田区のエリアをこうなんかツアーみたいな感じで、黒坂さんがあるタイミングで皆さんお連れしても楽しいかもしれないですね。そうですね、はい、そしたらなんかこう交流がより一層深まる感じもいいね、でも本当にそんなことを考えると、早く人が動ける環境が戻ってこないと本当やりたいことできないですね、ですね。もう今旅行会社さんもバーチャルでこうツアーとかやってらっしゃるじゃないですか。だからひょっとしたらその実際にリアルに動けるのを待つよりも、なんかこう黒坂さんがもうバーチャルでもう VR とか使っちゃってこうツアー組めるぐらいになった方が楽しいかもしれないですね、だからもうここからはさ、黒坂さんの魅力をバーチャルでもどう伝えられるかっていうことを真剣に考えるとか、ですよね、そっちの方向の深掘りしないと、だってこの状況って本当に元には戻んないと思うけど、はい、逆に言ったら今回就職してもまたこうなっちゃうかもしれないとかって、いろんなことを考えるとね、これで終わりじゃないよなって。ですよね。そうするともうこれからはもう AI とか使って、ね、VR とか AR でもう立体的な黒坂さんの像を作ってですね、それでなんかこう直接こう先を組み交わしてるようなこんな空間を作ってみるとか、ゴルフも行けなければみんなでこうゲームでゴルフするとか、なんか今の若い子たちはそれがもうありかもしれないですね、僕らゴルフに行くっていう感覚でゲームでゴルフしちゃうとか、ネットでゲームするっていうのが、みんなでなんかこう対戦、実はもう皆さんやられてるかもしれないですね、はい、ありかもしれないですね、ネットでゴルフとかってね、そうゴルフ行きますかとかってやってるかもしれない。今度なんかネットのゴルフコンペみたいのをその大田区の寄り合いとかでもやってみたらどうですか。楽しそうですよ。結構なんかまんざらでもなかったり、シューティングゲームとかそういうのも、はい、シューティングゲーム次会った時に喧嘩になりそうだな、それ。文海さんとやってるのはもうね、文海さん、そう負けず嫌いだからさ、そう子
供のように負けんの嫌いだからね。うん、はい、なんかそんなことでちょっとあっという間にまた時間終わっちゃったんですけど、はい、なんとなくやっぱりこう今日はバーチャルだったからなおさら僕思うんですけど、やっぱリアルで黒坂さんと会いたかったなっていう思いが、いやありがとうございます。いやいやいや、やっぱりこの感じられるものがどうしたって今はまだね、はい、バーチャルになっちゃうと100あったら100は絶対来ないから、はい、今画面で見てるだけでも、あ、なんかもう触ってみたいっていう。もっとボブスレーのこととかもいろいろ話したいこといっぱいあるんですけどね。あ、そうですよね、ボブスレーのこともね、まあ、ちょっと後でね、放送の時はホームページとかのリンクも貼らせていただきますけれども、やっぱりホームページも結構僕も一応見させていただいて、まあ、ボブスレーのバナーも貼ってあるし、結構 CSR とかね、あと環境方針とか、はい、そんなところもしっかりこう宣言がされてるところとか、あと地域のやっぱり活動とかも結構 CSR の中にはね、はい、学校とかの見学とか子どもたちとの関係とかそんなことも結構載ってるんですよね。今日なんかあまりにもそういうところも全く聞けずに終わってしまった感じがあるので、ちょっと今度もしあれだったらボブスレー特集とかって、はい、ね、まあそこはなると他の社長さんも関わってる方がね結構、黒田さんは呼ばない方がいいのかもしれないけど、今独断場になっちゃって、それもそれだ。またぜひちょっと機会見てお越しいただけたらと思いますね。そうですね、はい、ずっとお話伺いたいので、まあ、ありがとうございます。山形のね工場のこれからっていうのも多分楽しみです。僕宮城の角田市っていうところに工場があるんですね、私。でそこから山形って1時間ちょっとなんですよ、はいはい、車でも。ですからなんかお互いの工場を見合うとか、そうですね、社員の交流とか、はいはい、なんかそんなことも考えたら面白い、はい、まあ、僕切削工具をやってるので、はい、さっきちょっとおっしゃってた鋳物と加工と工具っていうのは言ってみれば全部いるじゃないですか、はい、なんかそんなとこでもコラボってできるのかなって。あ、工具屋さんなんですか。そうなんです、うち切削工具作ってるんです。作ってるんですか。はい、メーカーなんです。へえ。だからその宮城県で切削工具作ってるので、まあそこら辺も例えばこんなとこをこんな風に切りたいんだけどとか、ここを一発で切りたいんだけどとか、そんなような用途に対して特殊品の工具を作るとかっていうのもできるので、なんとなく今そうすると工具屋と鋳物屋と加工屋ってみんな3人みんないるじゃないですか、はいはいはい、バッティングしないで競合じゃなくて協業の関係だから、そういうタッグで仕事を取れるとかになったら、うん、それはそれでいいなって、うん、みたいな話もちょっと話聞いてて思ったので、はい、気持ち近いし、なんかそんな風なこともこう可能性として今日お話聞いてると、うん、黒坂さんが目指す協業っていうか、まあ、大手の共有の貸し借りじゃないですけど、はいはいはい、うん、なんかそのイメージの発展系みたいなね、それを東北の中でできるっていうのも結構魅力的ですよね、はい、そうですね、日本海側と太平洋側ってやっぱ真ん中の山脈で結構仕切られてる部分があるので、あの山越えって大変なんですよね、うん、昔はあそこ命落としてるじゃないですか、山形の蔵王越えとかでね、うん、なんとなくそういうこともやったら面白いかなっていうふうな、うん、いろんなことを今日僕なりにヒントをもらいながら話を聞けたので、まあ、リスナーの皆さんもそんなことをイメージしながらね聞いてもらえたらいいなというふうに思ってます。2回にわたっていろんな話聞かせていただきましてありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございました。またお声かけさせていただきますので、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。トモとリエコのものづくりサポーターズ。地域コミュニティを大切にする金融機関、第一勧業信用組合。地域やお客様の課題解決、そして永続的な社会づくりに貢献します。スモールさんは1600名に上る中小企業経営者と10名の専門家たちが共に学ぶ知的サポートネットワークです。月2回ニュースが配信され、そして全国にゼミが組織され、毎月勉強会が行われています。入会ご希望の方はホームページからどうぞ。
トモとリエコのものづくりサポーターズ。はい、2回にわたってのお話でしたけど、どうでした？担当直やっぱりですね、なんですか、こう毎回ゲストにお越しいただく方って魅力的なんですけれども、今回もそうでしたね。やはりもうでもさ、今回の魅力ってちょっと新種だよね。新しいと思う。はい、僕も確かにもう本当に中小企業の社長さんって、まあ、言ってみればもうみんな十人十色だから、うんうん、同じことってやってないし考えてないなっていうのはもう全般的に言えるんだけど、はい、黒沢さんはね、その中でもこう新鮮な、なんていうの、うん、新種、新しいタイプ、なんかもうありのままでっていうのか、なんかもう人間らしさがそのままで、うん、そうですね、元々人付き合いも、うん、こう若手のなんか教育とか、まあ、年配者とのお付き合いとか、うん、あとは取引先とかもなんか同じなんですよね。みんなこうフラットなところに並んでるから、うん、なんかこう最初は同じようなトーンで話してくるから、うん、あれ生意気なのかなっていうことも一瞬あるのかもしれないんですけれども、それがなんか結果として、あ、これ自分をなんかこう一緒に対等に見てくれてるんだっていう、なんかそんな気持ちになれるっていうのか、仲間っていう感じになれそうですよね。それがこう自治体の人もこう巻き込んじゃうとか、うん、そうなんでしょう、うん、なんかもうどんどんこうなんか言葉悪いけど人たらしちゃうっていうのかなんかすごい魅力なんでしょうね。そう、人たらし、うん、そうですね、そう、うん、そんなとこがあるんでしょうね、うん、いや素敵な、なんかね、新しいこう経営スタイルっていうのか。ただね、僕一つだけね、思ったのはね、はい、実はホームページ見てるから、黒坂社長の写真って出てるんだよね、ホームページ、はいはい、その写真を見たイメージで今日お話ししたら、それはちょっと違ったの。なんとなく、だからもうちょっと、うん、今日お話しして感じたものをあの写真にもうちょっと表現した方がいいんじゃないかなってだからそれがさ、どういうふうなことなのかちょっと具体的には分かんないんだけど、僕、うん、感覚的にあの写真を見て今日お話ししたのが、うん、こういう人なんだっていうのがちょっとそこにギャップがあったって感じ。ちょっと今度なんかイメージコンサルで春夏秋冬で変えていくとか、うん、1月の黒坂社長とか2月の黒坂社長とか、なんかそういうこうどれが一番良かったですとか、あ、なんかでもちょっと実は本当にね、僕初めてだったから、はい、ホームページちょっと見たし、黒坂社長の顔も見て、やっぱりこう社長さんのプロフィールの写真って大事ですよね。大事だよね。だから僕もそう思った、はい、会社のこう印象を決めるので全然変わりますね。イメージを持って今日臨んだんだけど、うん、いきなり須藤さんいないからさ、二人で初めましてとかね、始まっちゃったんだけどさ。だけどまあ本当にすんなり、そうなんだろう。別にこうすごく僕も抵抗があったわけでもないし、もうすんなりこう話してて、そうですね。もうなんか須藤さんいないのに本編始まっちゃってんじゃないかっていう。すいませんみたいな。よかったです。はい。まあ、そんなことでエンディングがまた超長くなっちゃいました。長くなっちゃいました。今回もありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、さあ、次回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。